皆さんお忙しいところを集まりいただきましてありがとうございます。これよりですね、ローカルグッド横浜の記者発表会を始めさせていただきたいと思います。私ですね、横浜コミュニティデザインラボという NPO 法人の、代表理事をしております杉浦と申します。今日は質疑応答も含めて、1時間弱を予定しておりますので、お付き合いいただければなというふうに思います。今日の記者発表にあたってはですね、横浜、創造都市センターの、ご協力をいただきまして、横浜コミュニティデザインラボと、アクセンチュアの、共同で開催という位置づけになっております。それでは、早速ですが、進行させていただきたいと思います。まずですね、一番最初に、アクセンチュア今回ですね、このローカルグッドの事業自体を、企業の CSR の一環としてサポートしてくださっています、アクセンチュアの方から、どういった取り組みをなさっているのかということと、ローカルグッド横浜に関しての取り組みのご紹介をいただければと思います。はい、ごめんなさい、ちょっと段取りすいません。はい、失礼しました。じゃあここ僕がまとめて話を先にする段取りになっておりました。失礼しました。まずそれではですね、横浜コミュニティデザインラボという NPO の、話をさせていただきたいと思います。僕らの NPO はですね、2003年に設立した NPO 法人です。まあ、一言で言うとまちづくりの NPO なんですけど、これ設立当初の挨拶文からの抜粋なんですが、横浜にはいろんな地域資源があると。この地域資源が有効に生かされるような、町にしていきたいなと。どこにどういう人たちがいて、どういう活動をしているかとかね、どういう制度やプログラムがあって、どういう人たちが動いているか、こういうことをみんなの共有の、財産、共有の地としてまちづくりに取り組んでいくということを活動の軸としてきました。コミュニティデザインという言葉が組織名の中に入っておりますが、まあ、人と人とのつながりを作っていく、そしていろんな人たちがですね、地域に関心を持って、地域の活動に参画していくような街を作っていこう、そのためのプラットフォーム、基盤を、ICT を活用して作っていくということを一つの軸として活動してまいりました。インフォメーション&コミュニケーションテクノロジーですね。まあ、単に IT というより、コミュニケーション、まあ、ICT という言い方でしますけれども、コミュニケーションが大事だろうというところですね。で、僕らの NPO は2002年の頭に活動を開始しまして、まあ、翌年法人化しました。NPO 法人は会員組織ですので、今、正会員、準会員合わせて約370人の、会員がいる NPO です。まあ、僕らコミュニティをテーマにしているんですけれども、支援型のコミュニティ、テーマ型のコミュニティ、またその行政も一つの、大きな、塊というか、ですね、まあ、こういう人たちが地域情報のネットワークを通じてですね、いろんな出来事、いろんなリソース、そういうものがどうあるのか、また同時に、解決すべき課題はどういうものなのか、解決に向かってチャレンジしている人たちにどういう人がいるのか、こういうことを、情報ネットワークの中で共有する中で、今後のその活動を作っていくっていうことが大事だというふうに考えています。で、一つの活動の柱として情報の編集配信ということにずっと取り組んできております。2004年に横浜経済新聞というウェブの、サイトを立ち上げまして、今、今日の段階で9076本の記事が出てきています。この9076本全てこうデータベースにしてありまして、こういう人たちとの関係ですね、また昨今 Facebook ですとか Twitter の、ですとか
ソーシャルメディアの利活用ということがかなり広まってきてます。僕らも Facebook や Twitter、運営しておりまして、日々ここから発信したものがいろんな人たちのソーシャルメディアを通じて拡散されていくというような状況ができてきております。でまた2007年から広北経済新聞横浜の北部4区を対象にしたウェブメディアを立ち上げまして、まあ、いわゆる市民記者ですね、僕たちの NPO の会員になっている市民の人たちが、記事を作って発信するというふうにな活動をしております。またこの横浜で2004年に作った基盤はですね、今、日本国内90カ所で使われております。海外で9カ所、今合計で99カ所にこの、同じ基盤を使った編集部を横展開するというような、プロジェクトを、展開してまいりました。で僕らの拠点なんですけれども、この館内にさくらワークスという拠点を運営しております。2011年に活動を始めた場所なんですけれども、まあ、これまでに僕らが培ってきたネットワークですとか、媒体、まあ、情報発信力ですとか、そういう僕らが持っているものをいろんな人たちとこうシェアしていこうということで始めまして、2011年の4月に自分たちでアーティストクリエイターの力を借りてですね、まあ、手作りで、昭和40年代のビルをリノベーションして拠点にしました。今合計で450平米ぐらいの広さのスペースを借りてるんですけれども、まあ、ここの中に約60の団体が入っております。まあ地域のまちづくり団体ですとか NPO、これも地域課題の解決に取り組む NPO ですとか、また横浜をフィールドに研究をしたい、実践をしたいという大学の研究室が4つ入ってます。まあ、去年この中にファブラボというですね、ものづくりの工房を作りまして、毎週土曜日日曜日はものづくりをやっております。そして一つだけですね、紹介しておきたいのが、僕らの活動の中でオープンデータというキーワードに、力を入れて取り組んでおります。2012年にですね、オープンデータということをこれから横浜で推進していくための、任意団体をですね立ち上げました。横浜オープンデータソリューション発展委員会という、任意団体です。まあ、ここの中で勉強会をしたり、フューチャーセッションをしたり、アイディアソンをしたり、ハッカソンをしたり、こういった活動をしてまいりました。まあ、一つ例に出すとですね、この活動の中で Where does my money go? というウェブサイトの仕組みを作りました。これはどういうものかというとですね、ウェブの中でですね、税金がどういうふうに使われているかということを見ることができる仕組みなんですね。これ今ローカルグッドのデータを見るというところの中に入っているんですけれども、元は横浜市の各局の予算ですね、この予算をベースに作られています。単身世帯と扶養世帯ありっていうのが選べてですね、あれこれちょっとなんかネット環境かな、すいません、今ちょっとこれ出ないですけれども、自分の年収をですね、このスライドバーで設定するとですね、それに応じて、その納めている税金が1日あたりどういうふうに分配されて使われているのかが分かる仕組みです。これもその情報を見える化する仕組みなんですけれども、これが、このオープンデータの取り組みの中で生まれたものの成果物の一つです。また横浜市との連携協働というのも積極的にやっておりまして、これは6月の24日ですね、今年ですね、市がオープンデータの取り組み方針を、林文子市長が発表した時なんですけど、まあ、この際もですね、ローカルグッドの看板とオープンデータの看板が、両脇にありますけれども、まあ、官民連携でですね、横浜のデータを市民につないで、また企業の、経済の活性化の活動にもつないでいこうということで、市長からの発表がありました。
で僕たちの認識としてはですね、この、オープンデータ、もう一段こうオープンガバメントというところにつなげていきたいなというふうに考えています。まあ、透明性、参加性、また官と民のコラボレーション、共同、こういうことを実現するガバメント 2.0 につなげていきたいなというふうに考えています。まあ、この言葉ですね、ティム・オライリーという、まあ、インターネットの、父みたいな方が言っている言葉であるんですけれども、まあ、ガバメントっていうのはそのプラットフォームになっていくべきだろうと、いろんな人たちがそのプラットフォームに乗っかっていろんなこうチャレンジをしていく場というふうな言い方をしております。まあ、僕たちが今回立ち上げるこのローカルグッドというのもですね、そういったプラットフォームを目指した情報基盤でございます。僕たちの問題意識というところなんですけれども、まあ、こういう世の中の中で、コミュニティ経済というキーワードに注目しました。税金で何かをこう、補助金なり委託なりで予算を使ってやっていくのではなく、コミュニティの中でお金を回していくということです。でこのローカルグッドはですね、その横浜の地域課題を解決する新しい仕組みとして、昨年の10月から本格的にプロジェクトとして動き出した、事業です。アクセンチュア株式会社とですね、去年の10月に、いわゆる契約を結びました。これプロボノ契約という契約なんですけれども、アクセンチュアの、皆さんがですね、仕事の時間中に、まあ、他のクライアントさんと同じように僕たちの NPO に対して、まあ、一緒にこう知恵や力をこう出してですね、プロジェクトを検討していくという形で、昨年の10月に、毎週1回の定例のミーティングと、またネットを通じた随時の会議や情報共有というような形でスタートしました。この研究会にはですね、横浜市の政策局、また横浜市立大学の影山研究室ですとか、富士ゼロックスさんですとか、またこちらの、横浜創造都市センターの皆さんとかですね、いろんな方が参加して、今後のですね、基盤の構築に関してそのあり方ですとか、また ICT を活用した全国のこう先進的な事例取り組み、こういうことを研究する会として10月に本格的に始動しました。その中でこのアクセンチュアの人たちと一緒にですね、目指すところっていうのはですね、この地域のグッド、まあ素敵ないいことって書いてありますけど、そこにですね、いろんな人たちが参加していく仕組みを作っていくっていうことですね。まあ、参加のきっかけを作っていく、それを多様に創出していくということで、その、まあ、環境を整備するというのがローカルグッドと言ってもいいと思います。でこの推進体制に関してご説明させていただきます。まあ、ローカルグッドそのものがどういうものなのかっていうことでもあるんですけれども、ここの右側に事業者って書いてあるところですね、これは地域の課題解決に取り組む主体という意味です。例えば福祉の事業、環境の事業、子育ての事業、まあ、そういうさまざまな事業ですね、まあ、NPO ですとか、まあ、地域貢献に関心がある企業、まあ、最近は社会起業家なんていう言われ方をすることもありますが、そういう人たちが地域の課題解決に取り組む事業をやろうとするわけですね。まあ、その際に課題解決の内容によってはこう必ずしもその受益者からお金をもらえるというふうには限りません。例えばその貧困の世帯だとか、困難を抱える若者ですとか、そういう人たちに対して何かこうサービスを提供するときに、そういう方々から、十分なこう受益者負担ということは期待しにくいわけですね。まあ、そういったものをこうどういうふうに解決するかというところで、まあ、従来であればその税金を使って、委託をしたり補助をしたりしてた部分を市民の力、また企業の参加の中で賄えないかということがベーシックな考え方です。このローカルグッドというところを介してですね、市民が、まあ、寄付、資金援助、または自分の持っているスキルを提供するということを、ここのローカルグッドを介してここにつないでいくというようなことをイメージしています。またこの
全体のこうプラットフォームを支える仕組みとしてですね、アクセンチュアのコーポレートシチズンシップ若者の就業力企業力強化チームというところがですね、資金と、プロボノとしてのこう、人的な支援ですね、それをしてくださってます。で現在までのところインフォラウンジ、まあ、この後、ちょっとご紹介しますが都筑区にある基盤の構築の会社ウェブの会社が、システムを作ってくださってます。また横浜市は、政策支援センターと競争推進室って2つ、書いてあります。政策支援センターからはですねオープンデータという形での情報の提供のほかにさまざまなその政策支援センターがこれまでにこうリサーチをしたり、してきている中でどういう課題があるのかとまたその背景にどういうことがあるのかというような情報をこう提供していただいております。で競争推進室においては、横浜市の、競争案件という形で、まあ、僕らが、市にこのプロジェクトを提言しましてそれが競争案件というふうに認定されて、動いております。で横浜市立大学、首都大学、東京、そして横浜国立大学、これまでにこういう地域の大学とですね、連携をして動いてきております。私立大学とは教員地域貢献活動支援事業というですねこのローカルグッドそのものと連携する事業を、今月から本格的にスタートします。またそれ以外にもですね横浜アクスという横浜市が昨年始めたアプリやウェブサイトのですね特に横浜の魅力を発信したり課題を解決したりするアプリ開発コンテスト、また僕らが立ち上げた民間団体のオープンデータソリューション発展委員会、また、ここ数年ですね技術者で、地域にとって、役に立とうという人たちが集まったコードフォージャパン、またこのその神奈川の、地域版であるコードフォー神奈川、こういうところとの連携を、しながら、事業を推進していきます。で、まあ、僕らこの ICT の、プロジェクトなんですけれどもウェブサイトを軸にしたプロジェクトなんですけどリアルな場作りということに、非常に力を入れております。まず本番のに先立ってですね下の方ですね2月にですねここの場所で、プレイベントという形で、CSR をテーマにイベントをやりました。そして6月の12日にこのプロジェクトがキックオフしました。ウェブサイトを公開しました。まあ、その他に今回情報を見える化しようというのがこのローカルグッドの特徴でして、いわゆるビジュアライゼーションだとかインフォグラフィックスだとかこういう学びの場を、作ってきました。また今年の6月にはそのオープンデータのフォーラムを大桟橋で開催したんですがこことも連携して場作りをしてきました。その他に、困難を抱える若者の支援ですねこういう支援事業を、横浜市や横浜市立大学と連携してやってきてます。またフューチャーセッションという形でですね団地再生を考えるというテーマとか多文化共生を考えるというようなこともやってまいりました。その他僕らが NPO のプログラムとして取り組んでいる政策デザイン勉強会っていう勉強会があるんですけどこれもローカルグッドの事業と連携しながらですねさまざまな分野からゲストを呼んで学ぶ場作りをしてます。そしてこのローカルグッドカフェこれがローカルグッドの一つの特徴的な場でもあるんですけれどもすでにですね6月に立ち上がったこのローカルグッド、7月8月9月と、ローカルグッドカフェという名前でですね地域の人たちとリアルにこう対面しながらお互いが持ってる課題認識ですとか課題解決に向けてどういうアクションをしているかというようなことを共有するような場作りを地域のコミュニティカフェのような場所でですね展開するということをすでにやってきております。まあ、この先栄区でも開催をする予定になってます。またですねごめんなさい横浜オープンデータソリューション発展委員会と連携する中で、若者
学生を対象にしたデータのビジュアライゼーションの企画を今推進しております。直近ですが10月の19日1時半からですね、僕らの拠点さくらワークスで学生向けのアイディアソンを行う予定です。これに関してはですね、また別途記者発表の資料をですね、横浜市と横浜オープンデータソリューション発展委員会から、来週中ですね、来週中だと思いますがリリースする予定で準備を進めております。具体的にはIBM やマイクロソフト、グリー、また地元の IT 企業などから支援を受けつつですね、東京都市大学や岩崎学園、横浜サイエンスフロンティア高校、その他、大学の生や若い人たちと一緒にですね、ビジュアライゼーションを考えていくというような場です。成果物は横浜アプスというですね、市がやっているアプリやウェブのコンテストに応募したり、このローカルグッドの中で見せていこうというふうに考えております。はい、現場は直近はですね、このライトニングトークというのが今晩ですね横浜市の開港記念会館で19時から行われます。で、1個だけちょっと補足しておきますと、横浜市立大学との連携ですね、これローカルグッドと連携するプログラムなんですけど、僕たち今回、事業を推進するにあたって評価という言葉ですね、課題を解決に取り組む人たちが取り組む活動に関しての評価ということを非常にこう大事にしております。どういう、成果が上がってくるのかということを指標を作ってですね、分かりやすく見える化するというようなこともこのローカルグッドの事業と合わせて、取り組んでいるというところです。はい、ちょっと長くなっちゃいましたが、大体僕らの活動は以上です。で、この、今日投影したデータですね、また別途スライドシェアという仕組みでですね、ネット上に共有をしておきますので、どなたでもダウンロードができますので、詳しくはそちらを見ていただければなというふうに思います。はい、ありがとうございました。それではですね、続きまして、アクセンチュア株式会社 IT アウトソーシングシニアマネージャー兼コーポレートシチズンシップ推進室若者の就業力・企業力強化チームのリードである坂本さんの方から、アクセンチュア社の取り組みに関してのお話をいただきたいと思います。よろしくお願いします。アクセンチュアの坂本と申します。よろしくお願いいたします。ちょっと座らせていただきまして、ですね、アクセンチュア、先ほど杉浦さんからご紹介いただきました、このローカルグッド横浜のプロジェクトにはですね、アクセンチュアの CSR 活動であるコーポレートシズンシップとして、参加させていただいております。ローカルグッド横浜の機能の紹介をさせていただく前に、ちょっとだけ、弊社のコーポレートシズンシップの取り組みについてお話しさせていただきたいと思います。で、我々ですね、CSR のコーポレートシズンシップの取り組みとしまして、若者の就業力・企業力強化というテーマでですね、取り組ませていただいているんですけれども、現在ですね、職に就けていない若者の方というのが全国110万人いるというふうに言われています。その不安定な若者の就労という社会課題に対して取り組んでいます。大きく分けると2つありまして、1つが若者の方にスキルをつけていただいて企業とマッチングするという就労支援、あとはですね、高校生を中心としてインターンシップを実施してですね、職業観を醸成したりだとか働くということについてのイメージを持っていただくような就労教育、この就労支援、就労教育というのが一つ大きな柱になっています。もう一つ、若手の起業家支援というふうに書いてある右側の方なんですけれども、こちらはですね、先ほど申しました110万人いる職に就けていない若者の方に対してですね、この就労支援で
ミスマッチを解消しても大体30万人ぐらいしか解消できないのではないかというふうに言われています。80万人の方がそもそも雇用がないというような状況でして、そのそもそも雇用を作る、新しい産業を作るということをやっていかないといけないのではないかということで、もう一つこの若手起業家支援ということを取り組まさせていただいています。まあ、就労支援としましては、まあ、弊社 IT を生業としているものですから、 IT のスキルをつけていただいて、 IT の資格を取っていただいて、実際に企業とのマッチング、インターンですとか面接などにつなげていくという、若者のための IT アカデミー、すみません、これ私自身の恐縮なんですけれども、こういうことをやっていたりですとか、就労教育としましては、実際にですね、インターンシップ、高校生のインターンシップがですね、キャリア教育として推奨されているものの、実際に実施されている率はですね、30% 未満、全国で 30% 未満程度でして、現場での、工数の不足やですね、実際にはキャリア教育コーディネーターの方が入っていただいて、有効なインターンシップをやっていただくというのがいいんですけれども、なかなかそういう予算がないということで、このようなですね、全国、左側に見えているのが、全国のですね、若者あるいは高校生の、状況を示した、ヒートマップみたいなものになるんですけれども、こちらを見てですね、今どれだけどこがどういう状況なのかというものを、見ていただいて、右側のクラウドファンディングでそのインターンシップを実施するためのお金を集めるといったようなクラウドファンディングの仕組みというのを立ち上げたりしています。で、若手の起業家支援ということでは、起業家の方が起業できるようなスタートアップセミナーなどのようなものに加えてですね、ここにあるような、東北を中心としてやっているんですけれども、チャレンジスターという若手起業家支援の方が最初のスタートアップの時にですね、資金を調達できるような、こちらもクラウドファンディングの仕組みおよび、スキル、プロボの支援ということで、起業家の方とスキルを持った方とのマッチングができるような、そういうようなですね、プラットフォームを立ち上げたりしています。こういう取り組みをですね、約4年ぐらい続けてきているんですけれども、そこで気づいたことが何点かありまして、まず一つ目がですね、社会課題の全体像の把握がなかなか難しい。これはどういうことかと言いますと、どこにどれだけの課題があって、どれだけの支援が提供されているというのかっていうのがなかなか見えづらいということがあります。で、もう一つは、意識の高い市民の方々、あるいは自治体、NPO の方々、一部の企業の方々っていうのは、こういう社会課題に対して取り組んでいただけるんですが、絶対量が足りてないんじゃないかということがもう一つ気づいたことです。で、さらに、こういう社会課題はですね、複雑ないろいろな要因が絡まっていて、何が本当の原因で何をどうすればいいのかっていうのを見つけ出すことがなかなか難しいということが、我々が、4年ぐらいやってきて気づいたことになります。まずこの社会課題の全体像の把握が難しいというところに対しましては、実際にどこにどれだけ課題が定量的にあるのか、そしてその支援をやったことによってどれだけのことが解消されたのかということがですね、見えるふうになってはできないのではないかということが今後のチャレンジではないかというふうに考えています。そして一部の意識の高い方々のみならず、より多くの地域市民の方に参加いただけるような場を作り、活動をスケールアウトしていかなければいけないということが2点目のチャレンジではないかというふうに思っています。3点目はですね、こちらも前のところにちょっと絡むんですけれども、セクターや組織を超えていろんなバックグラウンドを持った方に集まっていただいて、その方たちで、アイデアを出し合いながらイノベーションを生み出していく、オープンイノベーションというものを、施行していかなければならないのではないかというふうに、これらのことはですね、実現できるようなプラットフォームを作っていかなければならないのではないかと
ということが、我々考えていたんですけれども、まあ、そういうところでですね、コミュニティデザインラボの杉浦さんと出会わせていただいて、このローカルグッド横浜の企画から一緒にやらせていただいているということになります。ではどうしていくか、このプラットフォーム何がなければいけないかというとですね、大きく3つあるというふうに思っています。1つは、まず課題がどこにあるのか、どれだけあるのかというのを知るためにまず課題を集めるということ。でその課題がですね、集められた課題が、地域市民の方々皆さんにですね、見えるようになっていること。そして見えた課題によって地域市民の方々がその課題を自分ごととして認識していただいて、より多くの方々に参加できるようにしていただくこと、これがですね、この3つがこのローカルグッド横浜の大きな3本柱というふうになっています。6月にですね、実はこのローカルグッド横浜、横浜市の方からオープンデータを提供していただいて、インフォグラフィックスで課題が見えるようになっていたりですとか、有識者の方々から課題をいただいて載せるというようなことはできていたんですけれども、今回の Day2、 この10月から稼働する Day2 で地域の市民の方々から課題を集めたりですとか、その課題を解析して何が課題なのかっていうのを見る、あるいは参加できるクラウドファンディングスキルマッチングの仕組みというものがですね、今回立ち上がりましたので、そのご紹介をさせていただければと思います。映像を見ながらご説明させていただきたいと思います。まずはですね、課題を集めるというところなんですけれども、本日から、EC、あるいはスマートフォンのアプリ、あるいはツイッターを通じて、地域の方々が、地域で感じたことを投稿できるようになっています。で、その投稿された地域市民の方々の声というのは、クラウド上に集められて、その声がビッグデータ解析であるデータマイニングによって分析されて、どこにどれだけ、どこにどういう課題があるのかというのが分析されます。でその抽出された課題はこの Google Earth のマップ上にマッピングされて見えるようになっています。どんな風に見えるかと言いますと、この上の方に出ている、丸なんですけれども、課題のカテゴリーごとにどこにどういう課題があるのかというのが見えるようになります。で実際にこの下のジオツイートというところをリンクしていただくと、実際に市民の方々が投稿された声というのが直接見えたりもします。でさらにこのツアー機能というもので、この地域課題の解決に取り組んでいらっしゃる地域の方々というのを順々に見ていくというツアー機能もあったりします。課題を集める、課題を見るというところに続きまして、次は参加できるというところなんですけれども、まずこの資金支援としてクラウドファンディングの仕組みが入れられているんですが、今回はドテオと呼ばれるオープンソースの仕組みを使って構築されています。地域市民の方々が地域課題解決のためのプロジェクトを見て賛同していただいて、PayPal 経由でセキュアな環境でプロジェクトの
提案者に対して資金支援を行うことができるわけです。今回資金支援のみならず、地域住民の方々が自分の活かそうなスキルを、このプラットフォームに登録してですね、プロジェクトオーナー側で必要としているスキルとマッチングすることで、より地域の方々がプロジェクトに参加しやすいようになっています。で、実際に画面どういうふうになっているかといいますと、これはですね、実際にプロジェクトの画面になるんですけれども、プロジェクトをクリックしますと、このようにどんなことをしようとしているプロジェクトなのかというのが見えるようになります。そこで賛同していただいたらですね、このプロジェクト支援というところをクリックしていただくと、メニューを選んでいただいて、実際にペイパル経由で資金支援をすることができるようになってきます。続いてスキルマッチングなんですけれども、こちらはですね、今さまざまなカテゴリーのスキルが出ているんですけれども、そのカテゴリー、スキルのカテゴリーを選んでいただくと、そのスキルを必要としているプロジェクトというのが見えるようになります。でさらにですね、ちょっと下の方に行くと、そのこのスキルを使ってプロジェクトに貢献していただいた方というのがですね、見えるようになります。で実際に自分がですね、そのスキルを使ってプロジェクトに貢献したいといったときには協力するというところを押していただくと、僕はこんなことができますというようなことをですね、書いていただいて送信すると、プロジェクトの起案者に対して直接コンタクトすることができる仕組みになっています。このですね、課題を集める、課題が見える、参加できるというこの3つの柱を持ったこのローカルグッド横浜のプラットフォームによって、この横浜の地域課題が解決されるような世界というのを目指していきたいというふうに思っています。最後にですね、ローカルグッド横浜の、ご説明を少しだけさせていただきたいと思います。で、このローカルグッド横浜というのができることによって、今後どんなことが起こっていくのかなというのを考えたときに、これまではですね、上のようにですね、政治家の方、あるいは議会などを通して市民の声というのを上げられていって、行政の方に解決していただくというような公共の形というのに加えて、これからはですね、市民の方々が声を上げて市民の方々自身が解決していくという、この2つの流れというのがどうしても必要になってくるのではないかというふうに考えています。それはなぜならば、今まではすべて行政の方におんぶに抱っこみたいな状況だったんですけれども、なかなか、昨今の状況ではそれだけではうまくいかないこともあると思います。でそれこの日本柱ということで、新しいハイブリッド型の公共ということが、進んでいくのではないかというふうに考えています。そしてこのローカルグッド横浜を裏側で支えているテクノロジーとして、実はですね、SNS を使ったソーシャルですとか、モバイル対応であるモビリティ、あるいは、市民の方々の声を分析して課題を抽出するというアナリティクス、クラウドの活用、あとは位置情報などをつけて市民の方々から投稿していただくというセンサリングの技術、この SMAX と呼ばれるですね、次世代型のプラットフォーム、次世代型のデジタルプラットフォームというのを先取りした、プラットフォームに、このローカルグッド横浜というものがなっています。先ほど杉浦さんの方からも、ご紹介いただきましたけれども、このローカルグッド横浜のプロジェクトというのはですね、横浜コミュニティデザインラボさんを中心に、横浜市、横浜市立大学、イコラウンジさん、
出題の東京さん、ウィズダイナさん、いろんな方々もですね、ご参加いただいて、やっているプロジェクトになります。で、このですね、ローカルクック横浜の、スマートフォンアプリですけれども、Android の方についてはすでに公開されています。iPhone アプリについては近日中に公開というふうになりますので、ぜひ、見ていただければというふうに思っております。以上がですね、ローカルクック横浜の機能の紹介をさせていただきました。最後にですね、先ほど、プロジェクトが立ち上がって、市民の方々がそこに支援できるというお話をさせていただいたんですが、今後立ち上がってくるですね、プロジェクトについて、ご説明させていただきたいと思いますので、今日はどうもありがとうございます。座って説明させていただきます。私 NPO 法人横浜コミュニティデザインラボ理事の宮島と申します。今回のプロジェクトではコンテンツの方を主に担当しております。よろしくお願いいたします。今先ほどの方から、説明があった全体 の仕組み、新しい部分なんですけれども、特にですね、クラウドファンディングのプロジェクト焦点を当てまして少し説明させていただくのと、今昨今クラウドファンディングの仕組み自体が、乱立しているんですけど、どんなところがこの私たち違うといいますか、個性としてあるのかというところを少し説明させていただければ、合わせて説明させていただければと思います。改めましてクラウドファンディングとは今バズワードになってきますけれども、やりたいこと、こういうことを実現するためにですね、今までは指振り替えだったり書き留めだったりを送っていたものが、ネットなどの IT の仕組みを使ってそこで公開して、で、不特定多数の人、ここがクラウドですね、群衆というクラウドですね、こちらから資金提供をその、IT の仕組みを通じて資金提供を受けて、そしてその見返りとして商品やサービスまたは現金をリターンする仕組みですね。海外では現金などをリターンする場合もあります。で、改めまして整理のために、どんな種類があるのかというのを、ざっと分けてみたんですけれども、非投資型と投資型、日本はほとんどが非投資型ですね。金銭的な見返りを求めない、支援金の対価としては物やサービスでリターンしている、寄付をするというのはそのまま寄付してリターンがないものですけれども、主に今優勢を誇っているのが購入型というものです。いろいろな、例えばしおりを1000円やったらしおりをという形とか、いろんなイベントに参加できるとか、物やサービスでリターンするというものがほとんどです。で、今回私たちクラウドファンディング、私たちのローカルグッドのクラウドファンディングは、非投資、購入型のクラウドファンディングに基本的にはなっています。で、ただクラウドファンディングというのは先ほどからも申し上げて言ってますように、すでに10以上のサービスが存在しています。先行して3、4年前からやっているレディフォーさんですとか、さまざまなキャンファイヤーさんですとか、あるいは特化したゲームに特化したものや映画に特化したもの、いろいろなものが出ています。今更なんでやるんだろうということも疑問に思う方もいらっしゃるかもしれません。そこで私たち の仕組みと他の仕組みとの、違いというのをやはり出していくことが必要だなと思っております。地域型にはファーボという仕組みがありまして、こちら、
です。そうですね、6月、7月ぐらいに館内フューチャーセンター、ますます館内さんが始めていますけれども、そうしたものとの違いもどんなものだろうということをちょっとご紹介させていただきたいと思います。私たち のクラウドファンディング3つの特徴があります。オープンで、スローで、あとメディアとデータドリブンであるというこの3つの特徴があります。まずオープンというところなんですけれども、先ほどの画面でゴテオという仕組みを使っているというふうに紹介いたしました。これはゴテオというのはですね、雫という意味です。スペイン語で雫という意味で、一滴が集まって、大河になっていく、流れになっていくということを意味しているそうです。こちらオープンソースといいまして、技術が分かっている方であれば、こちらの全てソースコード、プログラムのコードがオープンになっておりまして、いろいろな改変をして、またそれをこうみんなに使ってもらうような仕組みになっています。ですので技術がある方がこうコツコツやる分には無料でできる仕組みであります。私たちはそういった仕組みを使って、今回これを日本語化することで、いろいろな地域の人に、他地域の人にも使っていただける、そうですね、地盤といいますか、基盤を、体制を整えたいと思ってこれを使っています。でゴテオの方に、私たち7月にですね、バルセロナに行きまして、お会いしてきまして、で今後ですね、機会があればワークショップをこちら横浜でも開催したいと思っています。横浜とバルセロナは覚書を結んでおりまして、主にスマートシティの文脈で交流が深まっていますけれども、こうした市民の活動を支える、ファンディングの基盤も一緒に開発していったり、ワークショップといいまして、プロジェクトオーナーといいまして、起案する方たちにどんなことを発信するといいよというのを、そういうことをまとめる、整理するワークショップも持っていらっしゃる、プログラムとして持っていらっしゃるので、そういったところも今後日本語化してこちらで展開していきたいと思っています。オープンというのが一つ、それらも全てクリエイティブコモンなのでオープンにしていきたいと思っています。これがバルセロナでやっているワークショップの風景ですね。こういった形でまず集まって、自分たちの提案することは、どんなことを、誰にどんなことをやるのかという、まるでビジネスプランを練るような形で、提案をしていくというのが特徴だそうです。スローというのは何かというと、300万、400万をわっと集めて、そこで終わりということではなくて、例えば30万、40万ということで、身の丈に合った額というものを何度でも使ってもらいたいなと思っています。これは地域でやっているというと、やっぱりこう特徴といいますか、良さを生かして、参加応援の仕組みを日常化して、この、コミュニティのソフトウェアにしていってもらいたいなと思っております。顔を見ながら、あるいはオンライン上でコミュニケーションを取りながら、ちょっとお金が足りないからみんなに応援してもらおうという時にパッと使ってもらえるような仕組みにしていきたいと思っています。そういった意味では、こうなんていうんですか、こう成長はスローかもしれません。取扱高とか取扱件数というのの成長はスローかもしれませんけれども、確実に根を張っていくような仕組みにしていきたいと思っております。そしてこれが一番大きな違いかなというふうに私たちは思っているのは、メディアとデータが引っ張っていくクラウドファンディングであるということです。私たちのローカルグッド横浜先行してオープンした部分については、まだまだコンテンツの整備しておりませんけれども、ニュースを発信する部分、あるいはレポートを地域の有識者の方や学生さん、オープンにした議論の場を要しております。こういうところでさまざまなコンテンツが発信されていくこと、そして横浜市、あるいはその他企業ですね、鉄道会社さんや信用金庫さん、銀行さん、さまざまなところの企業のオープンデータがこういうところで揃っていくと、そこでデータを見ながらニュースを読み、そこでちゃんと寄付をしていったり、そしてスキルを登録したりして貢献していく、そういったこう有機的な情報の循環ができていくといいなと思っています。ここが他のクラウドファンディングと最も違うところではないかというふうに思っております。さらに今ここには書いていませんけれども、横浜市大の影山先生、こちら地域貢献企業という横浜市の企業を評価する CSR を評価していい企業を増やしていく仕組み の評価の部分を設計されている影山先生に、こちらの、ローカルグッド横浜の成果をやはり評価していただくような仕組みも、
設計していただいていますので、そういった全体で、地方の地域が良くなっていくようなコミュニティアワーでありたいなというふうに思っておりますし、そうした特徴が一番差別化になるのではないかと思っています。それではですね、スタート時のプロジェクトについて、ご説明いたします。こちら3つ、今ですね、10月の24日、開設をオープンするのを予定しておりまして、今さまざまなコンテンツを作ったり、対話の場を設けたりして、そうですね、今追い込みにかかっています。まず一つなんですけど、命の木プロジェクトというのを、一つ案件としてオープンにいたします。こちら横浜市鈴木区にある NPO 法人5つのパンという、が今コミュニティカフェを運営しておりまして、そこから、出されたプロジェクトです。呼び寄せ高齢者という高齢者がですね、鈴木区にはとても多いそうです。娘や息子が学生時代に横浜東京に出てきて、そのまま住み着き、都筑区などに、マンションを買ったり家を買ったりして住んでいて、そして高齢になって、両親ないしはどちらかお父さんやお母さんどちらか亡くなってしまうと、田舎に住んで一人で住まわせていくのは不安だということで、呼び寄せて自分たちのマンションの周りに、マンションや家の周りに住んでもらう。同居というのはやはりなかなか難しいので、あるいは経済的に余裕もあるので賃貸住宅に一人で住んでもらうというケースが多いそうです。そういった方たちがやはり今まで住んでいたコミュニティから離れて、孤独の中で生活されていて一日やることがなかったりということで、そういう方が多かったそうなんですけれども、そういう方がいつの間にかこちらの命の木に集まってニットカフェをこう毎週楽しむようになってきた。そこからですね、仕事が今生まれつつあります。女性雑誌、JJ をやっているコム社さんの、ファッションエディターをやっている方との出会いがありまして、ニットの、小物を作っていく仕事を今、皆さんで取り組んでおられまして、非常にこう技術的にも意欲的にも夢中になってやってらっしゃると。で、将来的にはおばあちゃんたちの会社ができたらいいなというぐらいにまでこう今研究や切磋琢磨が起きている状況だそうです。そういった中で商品開発を一つ一生懸命やりたいと、今ファッションエディターの方が作ってもらった設計のものはあるけれども、もう一つオリジナルのものを作ってきて、そのための人材や資金を調達したいということで、こちらのローカルグッドのファウンディングに挑戦されるということです。もう一つなんですけども、こちらもちょっと横浜市北部の青葉区で、チャレンジということなんですね。で、青葉区の現場が青葉区で、会社といいますかチャレンジされる方は中区に本拠地があるんですけれども、バイターンプロジェクトという、こちら若者の就労支援、に関わるようなプロジェクトになっています。これどういうものかといいますと、バイターンというのは聞き慣れない言葉だと思うんですが、バイトとインターンを組み合わせたものです。地域の企業にバイトしたことない子どもたち、お金ももらった経験のない、コミュニケーションに少し難があったり、さまざまな経済的な理由で、スキルの、伴わない単純労働のバイトしかしたことのない子どもたち、そういった子どもたちにきちっとした接客のスキルを教えたり、例えば料理のまかないとか、そういったところをしながら料理のことを教えたりする、きちっと積み重ねになるような体験、バイトを教えながら、地域で人との接し方の作法も、ソーシャルスキルも教えていくような、こういったプログラムを中区の本拠地があるシェアする心さんという株式会社が今展開しています。こちら NPO 法人パノラマというですね、NPO も近々申請なさるということで、この2社としてのチャレンジになりますけれども、こちらのプログラム、今ですね、実はなかなかお金が回らなくて、相談事業や企業開拓に今、十分な時間を割けていない状況です。こうしたところにお金をちゃんといただいて、進路未決定のまま高校卒業する子どもたちをできるだけ減らしたいと。で、高校進路未決定のまま出てしまうと、非正規雇用の道しかほとんど残されておらず、そういった子どもたちが20代30代になって無職になってしまい、
というケースがかなり見受けられるということです。そうした子どもたちが大人になっていくと生活保護などに、頼らざるを得ない状況も生まれることが予想されることでして、そういったことを未然に防ぐためにも、こうした18歳、17歳の時期に地域と学校と周りの大人たちが手をかけて、目をかけて育てていくというプロジェクトです。こちらにチャレンジ、こちらへの資金提供をチャレンジされるということです。で、3つ目なんですけれども、こちらみんなのニアプロジェクトということなんですが、こちら横浜市の泉区、相鉄線のもう富士山に近い方ですけれども、にある社会福祉法人開く会というところがチャレンジなさいます。でこちら の, 開く会は NPO 法人になる以前、1990年からすでにですね活動を始めている団体で、地域には根付いているんですけれども、それでも今、かなりの数十数箇所のさまざまな施設などを運営しているんですが、それでも、新規にこうグループホームを作るとなると理解が得られない場合も多いそうです。そうしたやっぱり地元との交流がとても大切に今後なってくるということで、障害者に興味があってもなくても来られる場所というところで、泉区に農業地産地消のものを生かしたレストランをオープンさせるという計画が今持ち上がっています。そちらにコミュニティガーデンをぜひ作りたいということで、コミュニティガーデン の, 整備のお金を今回、こちらのファウンディングで調達されたいということであります。こちら右側にあるパンはですね、泉区の国産、泉区で育てている国産小麦で作っているパンで、とても評判がいいパンです。パンを、そういうパンを出したりですとか、泉区は農業空間が非常に結構豊富でして、そういったところリタイアの方が農作業に今汗流している応援隊みたいなのがあるんですけれども、そういったところのヘルプも借りながら、交流の中で庭仕事をしたりご飯を食べたりする場所を作っていきたいというプロジェクトです。この3つの今泉区、青葉区、そして鈴木区の3つのプロジェクトを、まず最初第1弾オープンさ、させまして、みんなで応援していきたいと思っています。現在ですね、一軒あたりの金額どうしようかというのをちょうどさまざまな資産を積み上げて設計しているところでして、いくらかというところまではちょっとまだこちらで目標の段階ではオープンできないんですけれども、それぞれの皆さんどちらかというとワクワクしながら、チャレンジをされるような状況であります。ぜひですね、また24日の日に後でアナウンスあると思いますけど、10月の24日の日には今日 の, 3日の夜 の, イベントにも来られますし、24日にも来られます。ぜひ会っていただいて、それぞれの素晴らしい取り組み取材していただければと思います。最後にクラウドファンディングを通じて私たちが目指すことというのを改めまして、まとめますと、私たち温かいお金の循環というのを作っていきたいなと思っています。温かいお金という概念は哲学者の内山隆さんが提唱されているものです。グローバル経済に対義語のようなもので、人と人の顔が見えて応援している人の顔が思い浮かぶようなお金のやり取り、そういったものを助け合えるような、助け合いにお金を使う、あるいは支えることにお金を使う、今回助けてもらったから次に誰かを助けたいと思うような関係を作ることにお金を使う、あるいは自分のスキルを使うということを、そういう循環を生み出していけたらいいなと思います。でこれは最終的には地域の関わりの再構築になっていくと思います。カタカナで言うと、セーフティーネットというようなものになると思うんですけれども、お金というものは非常に冷たいものというふうに思いがちですけれども、上手に使えば関わりの再構築に使えるのではないかと思っておりまして、私たちも慣れないチャレンジでさまざまな困難が私たちの中にもあると思うんですけれども、それ自体助けていただきながら今回クラウドファンディングに挑戦していきたいと思っております。どうぞよろしくお願いいたします。以上です。はい、ありがとうございました。それでは最後にですね、横浜市としてのローカル部と横浜への取り組みという
ということで、横浜市政策局担当理事であります長谷川隆さんにもお話をいただきたいと思います。長谷川さん、よろしくお願いします。皆様こんにちは。ただいまご紹介をいただきました横浜市政策局担当理事の長谷川でございます。ですね、まあ挨拶みたいになってしまいますけども、まずもって本日はこのローカルグッドの第2期といいますか、第2フェーズといいますか、そのお披露目までですね、たどり着くことができたということで、このサイトを運営しております横浜コミュニティデザインラボの皆様、杉谷さんの筆頭で皆様、それからこちらにですね、物資両面といいますか、まあ、人も、まあ、お金もといいますか、多大なご協力いただいている、まあ、アクセンチャーの皆様方に改めて深く敬意を表しますとともに、心よりの感謝を申し上げます。本当にありがとうございます。今ですね、私どもは横浜市役所はですね、何やってるかといいます と、せっかく持ってきたんですが、今手元に持ってくるのを忘れました。中期の4カ年計画のですね、草案というものを今作って公表をしています。こちらはですね、まあ、4カ年横浜市の行政としてのですね、取り組むべき課題とか、それに向かって中身ですね、政策、戦略、施策、そういったものを取りまとめてですね、お示ししているものでございまして、この9月にはですね、パブリックコメントもさせていただきまして、また司会でも、まあ、ご議論をいただいているところでございます。今後これから具体化をして、いわゆる原案というものを作って確定をさせていくと、こういったフェーズに今後入っていくわけなんですけども、その中でもですね、本日ご紹介いただきましたローカルグッド、ローカルグッドと書いてるわけでは当然ないんですけども、ICT を活用したプラットフォームといったものをですね、位置づけをしています。私ども横浜市役所はですね、もともと対話と共同による、まあ、地域自治といったようなことも掲げて、さまざまな取り組みを進めてきましたし、現在私が担当している政策局の、まあ、政策支援センターというセクションでは、地域にですね、入り込んでいって、まあ、課題を、まあ、探して、それに向けて、その解決に向けた取り組みを進めていくといったようなアプローチをですね、長年続けてきました。その延長線上に、まあ、先ほど杉谷さんからもご紹介いただいたオープンデータの取り組みもあるわけですけども、そういったですね、オープンデータ、まあ、それ以外にもさまざまな材料があると思いますけども、そういった材料を皆さんと共有して対話を進めることで、新たな価値、新たなその政策を創造していくといったようなことが、今回の中期計画のですね、素案の中にも大きな一つの柱として位置づけられています。またですね、後ほど、ネットに PDF を上げてますのでご覧いただければありがたいと思いますけども、まあ、そういうですね、ことで位置づけされているということは、私もまあいろんなところで、まあ、行政の経験してますけども、まあ、結構画期的なことなのではないかなというふうに思っています。でまたローカルグッドのような、まあ、ICT プラットフォームの、まあ、この必要性、重要性というものはですね、これはさまざまな言葉で語られていると思います。まあ、いわゆるオープンガバメント、まあ、ガバメント 2.0 のまあ前提というですね、まあ、そういった認識だと思うんですけども、じゃあ実際にどうやって作っていくかというと、まあ、別に他のまあ自治体さんのことをまあ挙げるのも適切じゃないかもしれませんけども、まあ、結局じゃあ市役所で作っちゃうみたいな、そういう話がまあ結構あるのかなという中で、この横浜で行われているローカルグッドの取り組みのまあ大きな特徴というのは、まあ、我々オープンデータを提供したり、あるいは対話のですね、フィーチャーセッションなどを開催する際の、まあ、ご協力、ご講演といったようなことをさせていただいているわけですけども、まあ、純粋にですね、基本的に、まあ、民間の皆様方の、まあ、主導によってここまで作り上げられてきたという点でですね、非常に特徴的だと思いますし、横浜市のですね、市民の皆様、また企業の皆様のその力を大いに示す、そういった事例であるというふうに考えております。私どもですね、こういった形で中期の4カ年計画の中にも明確に続きをしてまいりましたので、今後ともできる限りのですね、協力連携をしていって、市民の皆様方の課題の解決に向けて、まあ、取り組んでまいりたいというふうに思っておりますので、今後とも皆様方のご協力のほどよろしくお願いを申し上げます。まあ、最後にローカルグッドのますますの発展を期待しております。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。どうもありがとうございました。それでは質疑応答の時間に移らさせていただきたいのですが、どなたでも構いませんが、何かご質問がある方はいらっしゃいますでしょうか。よろしいですか。
ちょっと一つ補足ですけれども、アプリはもう Android のアプリは、ローカルブートで検索していただくとダウンロードできる状況にあります。でちょっと iPhone もですね、実は今日に間に合わすべく動いていたんですけれども、現在のところですね、これがそうですね、はい、こういう形でもAndroid ではダウンロードしてお試しいただくことができます。で iPhone の方が今ちょっと鋭意準備中ということなんですが、まあ、このアプリに関しての資料は別途用意しておりますので、もし必要な方はお声掛けいただければというふうに思います。他に何かございますでしょうか。よろしいですか。それではですね、今日来てくださって名刺いただいた方々にはですね、今日投影した資料をですねまた別途お送りいたします。まだ名刺をいただけてない方は帰り際にいただければというふうに思います。それと、今日ですね19時から横浜市開港記念会館で、まあ今回このローカルブッドの共同を、まあ、一緒にしているアクセンチュアの皆さん、横浜市立大学の皆さん、そしてこれまでですねいろんな形で対話の場を一緒に作ってきた、大学関係者の方々ですとか、横浜の、企業のネットワークを作っている方々ですとか、いろんな方が来てですね、まあ、これからローカルブッド、本格スタートに向けて頑張っていこうということで、その人たちがどういうことを考えているのかとか、どういう取り組みをしているのかとか、そういうことをこう共有してつながる場を作っていきますので、ご関心のある方はぜひご参加いただければと思います。はい、じゃあちょっと時間をオーバーしてしまいましたが、以上をもちまして、ローカルグッドの、新機能拡充に関する記者発表会を終了させていただきたいと思います。ご参加いただきまして本当にありがとうございました。